をつけることはありますか？こんにちは。モーガ ASMR です。5000人登録者さん、ありがとうございます。ということで、今日は質問コーナーやっていこうと思います。久しぶりのこのマイクどうですか？しない方がいいんじゃないかなって思います。なんか裏切られたって言ったら
もね、千人記念か何かで答えたんですけど、アニティさんが大好きです。もうねずっと10年以上前から、高校生の時、何の勉強が得意でしたか？私は数学が得意で一番優秀なクラスでした。そのね、すっごい頭のいい学校ではないんですけど、あんまねレベル低い学校っていうと一緒だった同級生に失礼なので、数学得意でした。好きでしたね、理科とか。生きていく上で何か目標はありますか？やりたいことをやることです。とにかくやりたいことは後悔しないようにやるやりたいなと思って、でも面倒くさいなって気持ちが分かっちゃってたら絶対にやること。韓国語もそうなんですけど、私もずっと前から、幼い頃から韓国語を理解したくてずっと勉強もしたくったんですけど、やっぱり面倒くさいからやらなかったです。だけどやっぱりね、コロナの時期かな、3年前とかかな、またハマってちょっと工夫してね、飽きないように勉強をしたんですけど、工夫してね楽しく勉強できるようになったんですけど、やっぱり新しいことやるって面倒くさいんですよ。ドラマを見るにしてもちゃんとね、時間もったいないので一語一句聞き逃さないように、ちゃんとなんて言うんだろう、頭を通して聞く、ダラダラ見ないとかね、面倒くさいんですよ。でもその面倒くさいことをやっていかないと簡単にはね習得できないじゃないですか。これもね学べましたね、ちょっと自信になりました。自分のもう辛いしやりたくもないし、これをやったところで何もメリットさえもないみたいな感じだったらやめちゃえばいいし、やめた方がいいと思うんですけど、やりたいけどめんどくさいっていうのは絶対にやらないと後悔するので、少し遅くてもいいから頑張るですね。 YouTube もね楽しいんですけど、編集がねめんどくさいんですよ。正直に言うと、こう自分でね動画を作り上げていくのはすごく楽しいし、何どういう動画作ろうかなとか、この動画作りたいからこれ買いに行かなきゃとか、買いに行ったりとか、こうやって動画撮影するのもすごく楽しいんですけど、編集がね思ってた以上に時間がかかるのでめんどくさいんですね。でもそのめんどくさいのをやめてたら動画できないのでやるしかない。自分の成長に向けてめんどくさいことをたくさん頑張る、これが目標です。目標でいいのかな、やりたいことをやる、めんどくさくてもやるですね。まとめると、ホーロック好きですか？10代の時はねマイエアを聞いてました。今はヒゲダン大好きです。カラオケもね歌いやすいのでよく歌ってます。こちょこちょされるのが苦手な場所はどこですか？全部です。かわいいです。ありがとうございます。好きな漢字はありますか？これって一文字なのかな。一文字じゃなくてもいいなら、幸運、最強、最高です。幸せだなとか、運がいいな、最高とか最強とか、明るい言葉、悪い気分にはならないじゃないですか。そういうのが好きですね。疲れた、だるい、眠い、帰りたいとかは言っちゃってるのかな、言わないように頑張ってます。極力疲れたは言っちゃうかな、あんまり言いたくないですけどね。逆にみんなに質問ありますか？
介したアニティさんの動画が流れてきて、私がなんかいいなって思ってたジャンルの動画を上げてたんですね。それがその時は ASMR って言葉ではなかった気がして、音エチ動画っていうのがありましたね。そっからいろんな人の音エチ動画を見るようになりました。グミを食べてる動画とか、ガムを食べながらするやくとかね、オノマトペって言葉もその時見なかったですね。そんな感じです。おすすめの曲教えて。今ねずっと聴いてるのはチャーリーブースの The Way I Am って歌です。こちらに載せて教えてください。
あまりね、脂っこいもの苦手ですね。胃が弱いので、昔から、小学生の時から胃が弱いんですよ。お父さんの遺伝ですね。そっくり。MBTI 知りたいです。私は、INFJD です。結構ね、珍しいみたいで、あまりいないらしい。世界に 2% だったかな。結構同じ INFJ の人とか見つけると親近感すごくないですか？あの数ある中の性格診断で一気に親近感が。初恋の話聞きたいです。初恋は小学2年生か3年生かな。一緒にゲームしたり楽しかったですね。どこのカラコン使ってるか知りたいです。キャンディーマジックのミミブラウン 14.5mm ワンデーをいつもはつけてますね。今日は同じシリーズのシュガーブラウンをつけてます。同じかな、 14.5mm かな。同じシリーズなんですけど、私的にはいつもつけてるミミブラウンの方がいいかな。どうでしょうか。ちょっとね、ミミブラウンの方が照明が当たるとブラウンというかベージュ感が強いんですけど、私的にこの今つけてるシュガーブラウンの方が大きく感じますね。着色直径が大きいのかな。ミミブラウンの方が大きさはいい感じです。好きな食べ物は何ですか？ポテト、タピオカ、ベーグル、スコーン、グミ、モンブラン、塩パン、ブルーベリーヨーグルト、鶏のたたき、ニンニク、納豆ご飯、チョコミントアイス、キャラメルアイス、脂がない赤身肉、多め。嫌いな食べ物は何ですか？エビとシナモンとビビンバとかによく入ってるゼンマイ、茶色の細長いちょっと虫みたいなやつ。あとマヨネーズもあんまり好みではないですね。食べれるけど嫌いに近いかも。あと魚の強いやつ、
3時くらいから勉強してました。目を覚ますためにね、カレーとか食べてましたね。お酒は強いですか？普通だと思います。みんながね、どのくらいなのかがあんまり分かんなくて、外で飲むときはハイボール7杯くらい、7から10杯くらいですかね。食べながらだったら結構飲めるけど、お腹いっぱいになっちゃうので、お父さんは毎日飲んでるんですけど、ビール2缶くらい。顔真っ赤ですね。お母さんと妹は全く飲めないです。今までで一番嬉しかったことは何ですか？ YouTube 始めれたことと、韓国語できるようになったことですね。好きな男性のタイプは何ですか？見た目はあまり関係ないっていうか、あまり気にしてなくって、まあ、清潔感は欲しいですけど、中身ですね、結構こだわりが。周りに流されない人、でも頑固すぎない人ですかね。ちょっとあんまり分かりにくいかもしれないんですけど、自分を持ってる人がいいです。喋ってて否定してこない人がいいですね。それはいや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 違うでしょうとか、いつもねこれこうやって答えてるんですけど、本当に否定してくれる人嫌で、ちょっとね喋りたくなくなっちゃいますね。スポーツしますか？今は運動してないんですけど、筋肉が落ちてるのか腰が痛くなるので筋トレしたいです。自分の原点の ASMR って何ですか？原点、ささやき声が好きで音エッジに目覚めたと思います。原点ってこういうことでいいのかな。韓国旅行行った時に役立つフレーズ教えてください。1個目がね、ね、日本語で、はい、はい。2つ目がアニョ、アニョ、アニヨでもいいです。アニヨのなんかキュッてしたのがアニョ、アニョ。いいえ、いいえ。例えばポンテビリアセヨ、袋いりますか？袋いるときはね、ね、はい、いります。アニョ、アニョ。いいえ、アニヨ、アニヨ。いいえ、いりません。今のねポンテが袋、ではせよ、必要ですか？欲しいならね、できたらね、忠誠よ、忠誠よ、ね、忠誠よ。はい、ください。いらないならアニョ、アニョで大丈夫です。あと店員さんを呼びたいとき、チョキよ、すいません、チョキよ。あと値段がわからないとき、私はあんまり値段がついてないものは買わないんですけど、オルマエを指さしたりして、イゴ、イゴがこれ、オルマエをいくらですか？好きな人はいますか？まあイベントとか来るとね寂しいですけど、まあ大丈夫だね。
願いします。